俺なんか変なことしてなかった？え？こっから見てたんでしょ。うん。変なことって？鼻ほじったりとかしてないよ。逆立ちとかほふ前進とか。してないしてない。あ、屁こいたの聞こえてた？聞こえないよ。だよね。ならいいけど。私が最初に見たのはね、え？子供みたいな藤代浩二。あの時すごい嬉しそうだった。見てるこっちまで嬉しくなっちゃった。見てたんだ。うん。私もそうだったの。え？初めてギターを手にした時、浩二と同じぐらい嬉しかった。そっか。ありがとう。うん。じゃあまた。うん。
聞こえてる？聞こえてるよ。なら歌う。私歌うから。またね。そんな驚くこともないやろ。綺麗だけどな。すげえな。すごい。本当デビューだ。大丈夫？うん。それでは早速始めましょうか。お願いします。頑張れよ。俺たちここで見てるからな。気が散るから出ててよ。え？邪魔。お前この後に及んでまだ俺たちに聞かせない気か。お父さん言われた通りにしてくださいよ。あとは僕がバッチリ聞いてますからね。そっちも出ててよ。え？俺もなんで？ CD 出来上がったら聞けばいいじゃん。なんで？はいはい。じゃあみんな出てましょうか。ね。はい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 。何？私も？いいからいいから。一度言い出したの聞かないんだから。じゃあ始めていい？